All right, welcome back to another episode of Yakuza Zero. Last we left it, we are just talking to the weapon sealer and the crazy old guy who's our martial arts expert. Yeah, we'll get back to your house, I guess. Keep running. What? What? Yate? Okay, why not? Oh. What have you got yourself into today, Majima? Dentist, 6 months. Drives. I guess movies? Oh god. And omelet rice. Drives and watching movies and omelet rice. Got it. I've forgotten already. Thank you.
then just... Oh God. Help. Mm-hmm.
Oh. Well, that was an interesting side door. Alright, let's get back to where I was going. Exit this way, exit this way. Is it down here? Maybe. I guess it is. Oh, Matia, Majima.誰やお前。オデッセイのもんやって言うたら心当たりあるやろ。オデッセイ。望みの引き抜きなら山形と話はついとるで。支配人が納得しても俺らが納得するか。無理によってうちのナンバーワンを引き抜くた。程度胸しとるやないか。 あんた、お客様は神様や言うて、客に土下座までするらしいやないか。夜の帝王かなんか知らんが、情けない話やで。そんなに金が欲しいか。客には通用しても、俺らに土下座は通用せんで。ま、試しにやってみてもええけどな。 お前らの言う通りや。お客様は神様や。うちの店に来た客になら土下座でもするし靴でも舐めたるわ。せやけど客やないなら話は別。まして喧嘩売りに来たチンピラなんぞに俺が優しいと思うな。 Bats for everyone. Batters up. お前ら仕返ししたかったら店に来いや。客としてなら土下座でも何でもしたるわ。好きにせ。ただその後どうなるかは保証せんぞ。お客様は神様やからな。 Right.
この町は牢獄や。俺が塀の外に出られんのはいつなんやろな。兄弟。I have no idea. Oh, 兄弟. Oh. 例のあれ持ってきたんやろな。ああ。まがいもんは一切なし。堂島組経由で仕入れた正真正銘の本物や。拳銃は全部で6丁。1丁につき6発撃てるとして36発は発射できる。36発か。相手は上野義治と、その場にいる清和会の連中全員。こないなとこ呼び出して何のつもりなんすか、柴田。単刀直入に言います。今日の上野義治の襲撃、真島さん行かないでください。どうしてそれを。あなたと冴島は今日出所直後の上野義治を都内のラーメン屋で襲う、そういう計画ですよね。実はあの計画ちょっと問題がありましてね、予定を変更させてもらうことになりました。このまま襲撃に向かえば堂島組長いや島野さんにも迷惑をかけることになってしまいます。兄弟はもう向かってねえや。じゃあ俺はどうしたらええんじゃ。真島さん、あんたは俺に兄弟を裏切れっちゅうか。このまま見殺しにせえっちゅうか。落ち着いて落ち着いて。俺は行く。たとえどんな裏があっても構わへん。俺にとって冴島はたった一人の兄弟なんじゃ。真島さん、でもそれじゃああなたの身も。うるせえ、関係ないわ。こっちはそないなもんとっくに捨てる払ってきたんじゃ。そうですか、それじゃ仕方ありませんね。おい、柴田。失望したで、真島。島野の親父。極道にとって親の命令は絶対。お前やったらそんくらい分かっとると思っとったがな。親父、兄弟は、冴島はどうなったんですか。教えてください、親父。道を外した極道の行き着く先がこの穴蔵や。あ、親父。安心せえ、別に殺しはせん。せやけど、ここにぶち込まれた奴はみんな殺してくれって泣いて頼むわ。なんでやろな。親父、兄弟は教えてください。親父。
side, the exit's over here. So I guess we're on our way back to the Grand. Oh. I guess I gotta intervene again. I didn't exactly mean to throw that away. Shit. Come on. I suppose I can actually upgrade. Oh, it's more than 1,000 yen. Night. Yeah, ain't got nobody time. Got time to do that. Shikai-nin, odenwa desu. Owner. You. Wakatta. Nan no yo ya? Otsukare-san. Omae chotto ima kara derarenai ka? Na? Iya sa, omae to nomitaku natte yo. どういう風の吹き回しや。あいにく、あんたと酒飲むくらいなら、自分のしょんべん飲む方がまだマシや。It's very descriptive. やめとけ。あんまりうまいもんじゃねえぞ、あれは。店は下の連中に任せとけば一日くらいはなんとかなんだろう。俺は明日場公園で待ってる。早く来いよ。おい
オーナーからの呼び出しや。いつ戻れるかわからんから、あと頼んだで。え、わかりました。主任にも伝えておきます。すまんの。All right, back on the move. The park is this way, I guess. Yeah. Sorry. All right, let's go take it. Omae. I think I'm gonna lose because I'm pretty sure I don't have any healing items. Bad. Yeah. Any items? Any? None. And I lost my money. Joyous day, because I'm an idiot who didn't have any healing items. I don't have full health now either. You know what? No. No side stories. No getting sidetracked. Yeah, you're hearing voices.
Someone attack me, because no one can steal your money. Sorry. Sorry. I have no idea what that is. Don't get it. Super take back. Move hand. Let's give up. Let's view controls. Take back. Okay, cancel. Piece of shit. Alright. I don't get it. I think it's chess, maybe. Like chess. Alright. So it's essentially chess with weirdness. I should have seen that coming. Yeah, I did. I definitely screwed up. Am I in check or are they in? Oh, okay, they're in check. I'm in check. No, I lose. I suck. Normal. Well, that seems pretty fun. All right, let's get in there.
and lose all my money again, because, you know. Yeah, here we go. Give me money. I want all your money. Give me, give me, give me, give me. Night, night. I made $36,000. I had $1.8 million. Fuck. I'm confused. Okay, color me curious. No. Hoi. Well, that could turn out to be an interesting side quest. Alright, where the hell is the old man? Ah, there he is. Oh. Konaina toko ni yobidashite nan no yo ya. So kamaeru na tte. お前と飲みたいだけって言ったじゃねえか。ほら座れよ。何にせよまずは一杯やってからだ。大将、こいつにも適当に見繕ってやって。いい。こんなご時世だ。10万するフグの買いすぎだの、100グラム1万の松坂牛だのなんだの、高えもんはあらかた食ったけど、こんなボロい屋台の80円の大根が一番うめ。金ってのは一体何なんだろうな。
お。なんだよ、最初の一杯きり全然飲んでねえじゃねえか。あんたが横におって気持ちを飲めるか。もう2年にはなるか、お前との付き合いも。なのにそういう反抗的なとこは変わんねえな。あの島野の兄弟がなんでお前みたいなやつを生かしておいてるんだか。まあわけわかんねえよな。極道の世界で親に逆らったやつは必ず相応の報いを受けるもんだ。破門、絶縁、その辺ならまだいいが、ひでえ時には人知れず殴り殺しにされることもある。お前は穴ぐらい切っていう、その最悪のケースを踏んじまったはずなんだ。だが穴蔵での拷問に1年間も耐え抜いたお前を島野はあそこから出した。耐えたお前のたくさも信じられねえけど、何より一度穴蔵に落としたやつをあの島野が救うとはな。だが島野がお前を許したかといえばそうでもない。穴蔵から出たお前は破門も絶縁もされずに極道の世界から追放された。そして大門違いの兄弟分である俺にお前を預け、仇として飼うように指示をした。武闘派と呼ばれる島野がなんでそんなに回りくどいことをしているのか、奴の目的は一体何だろうな。さあ、俺が聞きたいくらい。案外理由は単純で、ただ単にお前のケツの味が忘れられないだけなのかもしれねえな。なんだよ、つまんねえやつだな。そうだ、一つお前に聞いてみたかったんだ。なんでお前そんなに登場界に戻りてんだ。お前みてえな跳ねっ返りがこんなバスに耐え続けてまで。冴島大河だっけか。お前が登場会にいた時の兄弟分だっけ。そいつのためって言ってたよな。18人殺しの冴島大河か。当時は大騒ぎになったもんだ。登場会と敵対していた地元組織上野清和会の会合に単身襲撃。結果相手組員18人を射殺したんだからよ。登場会の生ける伝説、こっちでも随分話題になったけど、その冴島も今や無所の中。18人もやったんだ。あとは死刑判決を待つだけだろ。なのにお前はそいつのために登場界への復帰を望んでいる。そこがわかんねえんだ。兄弟は塀の中で死ぬような弾やない。あいつは必ず戻ってくる。俺を殺しにな。殺しに。いや、なんでもない。もう過去の話や。とにかく俺はどんな目に遭おうが、どんな屈辱に遭おうが、登場会でのし上がらなあかんねや。はあ、なるほどね。そうやって帰ってくるはずもない兄弟分の帰りを待ち続けてるってわけか。登場会に戻って
佐江島が戻ってきた時の席を用意する必要があるつ。泣ける話じゃねえか。なあ。あんたには関係あらへん。まあ俺も大門違いとはいえ、島野の兄弟には仲良くさせてもらってるからな。でもまあ、俺だったら自分の人生の全てを捨ててまで他人のために生きる道を選択する気にはなれねえな。お前もいい大人なんだ。もっと器用に立ち回ってもいいんじゃないのか。まあいいや。お前が俺に言われて素直に入って言わない男なのは分かってる。じゃあお望みの本題に入ろうか。お前、人を一人殺せるか。殺し？ああそうだ。なんで俺がそんなようなことを言ったじゃねえか。極道に戻れるなら何でもやるってよ。違うのか。そないなことせんでも俺は店の売り上げあと5億上げて極道に戻る。オデッセイから望みを引き抜いてか。もう知っとんのか。けどさ、もし俺がオデッセイに連絡すりゃその話今からでもなかったことにできるんだよ。なんやと。まあつまりお前の未来は俺の手の中にあるってことだ。金儲けさせた上に人殺しまで手伝いっちゅんか。どっちも大事なことなんだよ。俺にとってもお前にとっても。誰をやればいいんや。牧村誠、聞いたことないか。誰やそれ。知らないか。最近蒼天堀で荒稼ぎしてる売春組織の元締めだ。売春。牧村はそこらの女子大生やら若い女を捕まえては稼がせてその上がりを吸い上げてる。その上組織から逃げ出そうもんなら見せしめに赤ん坊の産めねえ体にされるってよ。相手がクズでよかったな。やりやすくなっただろ。その牧村って男はどこにおるん。それを調べるのも仕事のうちだ。牧村は女たちにテレクラで男を釣らせてる。探るんなら末端の女どもから当たるのがいいだろう。テレクラで牧村の息のかかった女を探すっちゅうことか。仕事の期限は2日だ。それまでに的を仕留めろ。もしそれを超えた場合今度はお前が狙われる立場になる。いいな。そら楽しみな。殺しの方法はお前に任せる。仕事を終えたらこの番号へかけろ。分かった。真島ちゃん、最後に確認しとくぞ。殺しに人数や相手は関係ねえ。1人殺そうが18人殺そうが成人を殺そうがクズを殺そうが人殺しは人殺し。やった瞬間真っ当な人生には二度と戻れなくなる。街を歩こうが家にいようが人を殺したっていう記憶が頭から離れなくなる。極道の先輩として忠告しておくけど、殺しなんてやらないで済むならその方がいい。当たり前だよな。でもお前はてめえの目的のために見ず知らずの誰かを殺せるか。うるさいわ。どっちみち人の一人殺せんやつは極道として半人前や。やっとるわ。そうか。ごちそうさん。こいつの分もこれで。あとは好きに飲んでくれ。あ、ガンもうまいぞ。食っとけ。じゃあ頼んだよ。牧村誠。
a little bit drunk. Alright, so I'm just gonna leave this episode here, and I hope to see you in the next one. Thanks for watching. If you want, there's a playlist to the left, a random video to the right, and if you want, you can follow me on Twitter at CGPoorly.